皆さんこんにちは、リクチャンネルです。そして皆さんこんにちは、ゆきみちゃんです。今回はじゃーん、ジェックスさんのグラスハーモニーという透明で綺麗なハムスターの家を紹介します。もうゆきみちゃんもすごく喜んでる。新しいゆきみちゃんの家を開ける前にゆきみちゃんね、お家に戻してあげます。ゆきみちゃんバイバイ、楽しみにしててね。このゆきみちゃんの新しい家はガラスでできていてね、これでゆきみちゃんがよく見られるね。そしてこちらも紹介します。じゃーん、シートヒーターと柔心地っていうすごい柔らかそうなやつ。じゃあ早速開けてみます。じゃあまずは家から。おお、でっか。うわー、超透明なんだけど。こんな感じ、すごい綺麗。うわ、扉、あ、柔心地も入ってるじゃん、ほら。で、見て、回し車も透明だよ、全部透明だ。で、最後にこの水を入れるボトル、これも入ってました。掃除をする時とか、じゃーん、取れちゃうの、上簡単に掃除ができちゃうの。うわ、綺麗。上からもハムスターが見れちゃいます。360度どっからでもハムスターが見れちゃうんですよ。じゃあ回し車は組み立ってる。お、できました。回し車はここかこっち側につけられます。次は水だね。ここに入れて、で内側からネジみたいなのがついてるか、これを回す。できました。これでもう家はバッチリ。じゃあ柔心地を入れます。テーブル白いんだよね、どうしよう。あ、そうだ、じゃん、これでいいかな、これでよく見える。じゃあさっきのね、すごいやりやすいやり方で。うわ、柔らかい。これちょうど家に入ってた柔心地一袋でこんな感じ、ちょうどいいね。じゃあまたこれ家の上をつけて、これで準備バッチリ。本当にすごいよね、これ超綺麗。そして次はこのヒーターもそのまま下につけられるので開けてみます。ヒーターをそのままこうやって下にして、足があの4つあるから、そのままヒーター下にここにできます。すごい。これはこれで冬とかもゆきみちゃんポッカポカ暖かくなります。じゃあゆきみちゃん連れて行きます。ほら、ゆきみちゃん来た、嬉しい。ゆきみちゃん引っ越し。じゃあゆきみちゃん入れてみます。ゆきみちゃん、ほら、ゆきみちゃん新しい家だよ。はい、ゆきみちゃん、ほら、掘ってる掘ってる、回し車だよ。あ、本当にすごい、よく見える、ゆきみちゃんが。で、扉が正面になってるから餌とかもね、こうやってあげやすくなってます。おいで、ほら、すごいね、本当に。ゆきみちゃんの餌持ってきたので入れてあげます。気づくかな、何やってんだろう。楽しいね、ゆきみちゃん。気づいた、ブロッコリー、何音ね。見て、上からもよく見えんの。360度どこからでもゆきみちゃんが見れます。こういう家も入れても綺麗に見えるから可愛いと思います。ゆきみちゃん入る、うそ、ね、挟まったとかじゃないよね、やだ。あ、下から出てきた。入れても可愛いと思うけど、やっぱり透明だから入れない方がもっと綺麗に見えるかな。じゃあせっかくだから、もうゆきみちゃんね、ぐちゃぐちゃにしちゃったので掃除してみたいと思います。じゃあゆきみちゃん待ってて。じゃあさっきみたいにね、これ取って、まず餌を取ろうね、取ってあげて、こうやってすぐにバサッてやると取れるし、で、ほら、もうこれで綺麗になって、ここに
あのこの柔心地を入れるだけ。1分でもかかってないよ。これをまたつけて、できた。じゃーん、これで掃除完了。早くない？3分もしない。もうこれで楽ちんじゃん、ゆきみちゃんの掃除も。餌と木を入れてあげて、ゆきみちゃん連れてきます。人参おいしい。すっごく綺麗でびっくりしました。掃除もしやすいし、この水の交換もしやすい。そして正面からハムスターと触れ合えるから、ハムスターも人になれやすい。そして概要欄にこの家のリンクが貼ってあるので、ぜひ見てみてください。今回はジェックスさんのグラスハーモニーという360度すごく綺麗な家を紹介しました。本当におすすめです。チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。いくチャンネルでした。バイバーイ。バイバーイ。最後まで見てくれてありがとうございます。そして前の動画もここにあるので、ぜひ見てください。でチャンネル登録はあ、ここチャンネル登録もよろしくお願いします。そして Twitter と Instagram もフォローよろしくお願いします。いくチャンネルでした。バイバーイ。